んにちは。今日も延べ沢であいつに来ました。釣れるといいんですが頑張ってみたいと思います。それでは仕掛け作ります。道と 1.55 ハリス 1.05 1号です。針は小アジ針の7号でいきます。コマセはイワシのミンチに集魚剤を混ぜてきました。付け餌はアジの切り身でいきます。それでは早速いきます。今日は真ん中のテーブルいつもと違う向きが逆でしてるよな。いつも外側釣れてないんだけどな。今日も夕末目まで当たれないかな。よし、青アジ釣れました。よし、もう一回。よし。これは青アジか、やっぱり。立派な青アジだよね。青アジばっかりだな。まあいいや、釣れれば夕末目まで暇つぶしかに青アジで釣ってますか。青アジ釣れました。裏入る。餌が取れちゃったか。青アジです。
よし。いい方だよな。おお。うん。うん、いい方だけど、これが回れたら最高だけどな。そろそろ周りが釣れてもいいけどな。当たりが渋いよな。電気輸気の見やすいのにしたから浮力がありすぎるか。よし。アジ釣れました。やっといい方のマアジが釣れたぜよ。食いが渋いよな。よし。よし。あれ、これは青アジだな。おう。外れちゃうな。よし。これも終わりだな。あ、釣れました。はいっちゃ。もう一回。これはマアジだな。よし。マアジのいいの釣れました。うん、いい方だね。よし。あれ、これは青足だよ。浮力がありすぎんだよな、これね。
よし、これは回れたね。よし、はい、釣れました。本命ですね。チャイム鳴ったから5時になりました。チャイム鳴った時に1匹釣りたいな。あら、チャイム終わっちゃうぞよ。あら、チャイム終わっちゃったじゃん。あら、よし、よし、いい味釣れました。肩が良くなってきたな。外れちったよ。よし、いい味だよ。味釣れました。よし、あら、青味になっちゃったよ。よし、これはマジだね。釣れました。
よし。あら。淡路になっちゃったか。入れ。これ釣れたら最後の一匹しよう。よし。あらダメだ。淡路だからもう一匹釣ろう。もう一匹釣ったら他にしたいんだけど、よし。あら、なんで外れちゃうんだろう。よし、入っちゃう。よし、これで帰れるぞ。あら、なんでだよ。よし。最後の一匹帰ります。あら、飲まれちゃったし。今日はこれで終わりにします。やはり今日も夕張めになってマージンの入れ食いになりました。また頑張ってきますのでよろしくお願いします。今日はありがとうございました。帰ってきました。今日の釣果はマアジ8匹、青アジは途中でリリースしたにしてとりあえず7匹持ってきました。また頑張って行ってきますのでよろしくお願いします。今日もありがとうございました。